長谷部誠、佐藤ありさ、結婚、ミスチルの歌詞から謙虚に歩んでいきたい。サッカー日本代表主将のミッドフィールダー、長谷部誠、32、フランクフルトが、2016年7月9日、自身の公式サイトを更新し、モデルの佐藤ありさ、27と、同日に婚姻届を提出したことを発表した。長谷部は、大ファンのバンド、ミスター・チルドレンの歌詞を引用し、訪れるであろう困難に対しても、二人で共に手を取り、笑みを絶やさず、謙虚に歩んでいきたいと思っていますと決意を綴っている。この度、モデルの佐藤ありささんと結婚をする運びとなり、本日婚姻届を提出いたしましたと報告した長谷部は、前日のご報告の文章が硬すぎると、家族や友人から言われましたので、少し柔らかくいきたいと思いますと前置きして、ファンに向けて心境を告白した。僕のアプローチが実ってから、彼女とは、5年ほどの時を共に歩んできましたと、交際の経緯を明かし、多くの時間は遠く離れて過ごすものでしたが、彼女の持ち前の明るさと、笑顔に何度も助けられてきましたと、遠距離恋愛の日々を回顧。そして、ミスチルの名曲、シンプルの歌詞の一節、ザーザー降りの雨を全身で受けながら、リンリンと茂るあの草木のように強く強く追い引用し、訪れるであろう困難に対しても、二人で共に手を取り、笑みを絶やさず、謙虚に歩んでいきたいと思っていますと、新生活へ決意を新たにしている。二人は2010年12月、女性ファッション誌モンノの対談企画で知り合い、佐藤がお天気キャスターを務めていた日本テレビ Going スポーツ&ニュースでもインタビューを行うなどして徐々に距離を縮め、12年春頃に交際に発展。昨年3月、スポニチ本誌報道で交際が判明し、今年6月28日には、長谷部が自身の公式サイトで来月入籍する運びとなりましたと、相手の名前は明かさずに結婚することを発表していた。みんなの声。長谷部には普通の人と結婚してほしかったけどね。おめでとう。長谷部が選ぶ結婚相手は一般人だと思っていた。うっちーのように、おめでとうございます。自分の言葉で言った方がかっこいいけどな。結婚相手のチョイスもそうだけど、結婚報告にミスチルの歌詞を引用って、なんか、長谷部のこれまでのイメージと違って、なんだかすごく軽い。なんか、やっぱりモデルか。うっちーの方が好感持てるのはなんでだろう。いい詩だし、ファンなのはわかるけど、人生の大切な節目なんだから、自分の言葉でコメントするべきだと思う。長谷部って硬派で堅実だと思っていた。モデルと結婚するとか、ミスチルの引用とか、
なんかいろいろがっかり。長谷部ならもっと上の子いけたよな。相手の女が計算高そうで何か祝福できないんだよね。長友が結婚しても同じ気持ちになりそうだ。長谷部もっと賢い知的な女性選ぶと思ってた。なんか一気にイメージ下がった。これで出来婚だったらイメージガタ落ちだろうな。長谷部の結婚に対する今までの発言を考えるとどうしても急すぎる感が拭えない。まあもしそうだとしても絶対に言わないだろうけど、かっこ笑い。とにかくおめでとうございます。おめでたいけどもやもやする。本田さんとがお似合いすぎた。長谷部が選ぶのは一般人だと思ってる連中は本田智子のことをたまには思い出してあげてほしいね。てか長谷部も別に真面目ってほどでもないんじゃない？だって高校時代なんか授業を抜け出してラーメン食いに行っていたって言ってたし。こんなことなら本田智子にしとけばよかったね。思ってたより軽い人なのかなと思ったけど、ともちゃんはそれが分かってたんだろうね。おめでとうってコメントが少ないね。最後まで見ていただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。